情報が知りたいんだ。情報屋は伊達じゃないよ。毎度あり、毎度あり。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 了解した。遅いじゃない、私を待たすなんていい度胸ね。ほらさっさと行くわよ。まずはこの辺りを回ってみましょうか。 GGO の設定は知ってる？この世界ではね、遥か昔に宇宙戦争があったの。多くの技術は失われ、都市は廃墟と化してしまった。ここ SBC グロッケンは大型宇宙戦艦を使って作られたんだって。いわゆるロストテクノロジーの塊ね。そんな設定だから武器や防具はお店でも買えるけど、強力なレア武器のほとんどはドロップ品やクエストの報酬よ。攻略情報は攻略サイトでまとめられているけど、最新のネタはやっぱり街で集めないとね。私がいるからいいけど、ちゃんと道を覚えてよ。グロッケンは迷路みたいな場所があるから。おい、あんたの連れているそれってアファシスだろ。よく借りたな。レンタル代結構高いだろ。私はタイプ X です。マスターからお金は取りません。うわ、俺タイプ X なんて初めて見たぜ。本当にいるんだ。すげえ、キャプチャーしてもいいっすか？タイプ X ってマジかよ。超高性能 AI って噂だけど、どうなんだ？その通りです。
私はとても利口でレアなのです。マジすげえ。いいな。どうやって入手したんだ。確実な情報なら10万出すぞ。どうだ。ちょっといいですか。そのアファシス、タイプ X ですよね。それがし、レアアイテムのブローカーやってまして、タイプ X なら30メガクレジットを出すという方がいるんですよ。悪くない話だと思いますが、いかがです。30メガクレジット？日本円にすると30万円だよ。ダメです。私はマスターのものなのです。そうですよね、マスター。当然の結論です、マスター。残念です。もしその気になったら、それがしに声をかけてくださいね。ここはいっつもワイワイ賑やかなの。情報を集めるにはいいスポットよ。なんで GGO ってこんなに男臭いんだろう。これでも最初の頃と比べたら女性プレイヤーが随分増えたらしいけど。ここがショップターミナル。品揃えはまあまあ。初心者に必要なものは揃っているわ。ね、ちょっと寄っていこうよ。私、消耗品を買ってくるから、とりあえず自由に見て回ってて。購入に迷ったら私に相談してください。マスターに現実を見せてあげます。ステータスに合わない武器は使えないし、予算管理は大事です。無駄遣いをしてはいけませんよ。君たち、買い物？NPC ショップでは大したもの買えないよ。俺、レアアイテムをいくつか持っててさ、格安で譲るからどう？いい人ですね。ありがとうございます、おじさん。いやいや。で、所持金はどのくらい？やめときな。半端な知識じゃ騙されるぞ。失礼な。私の知識は完璧です、おじさん。その2。おじさん、しかもその2かよ。自信があるなら止めないが、そいつは前もニュービーをカモにしていたんでな。プレイヤー同士情報で勝負するのは全くありだ。だけどよ、ニュービーは所持金巻き上げられちゃお手上げだ。せっかく銃好きが集まっている GGO なんだ。そういうつまんねえ理由で去られちゃ、ね、はあ、バザルト嬢さんに見つかったのが運の尽きか。諦めて撤退するよ、今回は。今回は？お前も食えねえやつだな。なんかあった？まさかプレイヤー間で売買してないよね。信頼できる相手以外とやると痛い目に遭うわよ。危うく騙されるところでした。そこの親切なおじさんその2に助けてもらったのです。おじさんその2？おいおい、まだおじさんかよ。俺様にはバザルト・ジョーって名前があるんだぜ。お前さんたちがあまりにものんきな雰囲気だったからよ、ついおせっかい焼いちまった。だっておかしいです。銃が好きな人に悪いやつはいないはずなのです。お、いいこと言うね。まったく同感だぜ。確かに銃好きに悪いやつはいねえ。あのプレイヤーもがめつい商売をしているだけで気はいいやつさ。だが剣使いはダメだ。しかも
女の子に取り囲まれている剣使いは最悪だな。あった、喋りすぎちまったぜ。男の世間話ほどダサいものはねえ。じゃあな。助けてもらってよかったね、姉ちゃん。あのバザルト・ジョーって名前、ランキングで見たことがあるわ。GGO らしいガンマンさんでした。顔はおじさんだけどいい人です。そうね、 GGO プレイヤーらしいというか、こだわりが強くてモテなさそうなタイプって感じね。いや、久しぶりだね。と言っても再会を懐かしむほどの時間ではないけど。覚えていてくれたんだ、ありがとう。でもさん付けなんてしなくていいよ。多分年もあまり変わらないだろうし。ああ、僕がみんなをくんと呼ぶのは訳ありでさ。呼び捨てにすると勘違いしちゃう女の子が多くて。なんてね、冗談だよ、半分くらいは。それでさ、君に一つ聞きたいことがあるんだ。君はどうして NPC のアファシスを助けようとしたんだい？この前の大会の録画データが手に入ってさ、参加者の戦いの様子を見てみたんだよ。その中で君は切りかかるキリト君と戦おうとすらせず、アファシスをかばうことに専念しているように見えた。確かにアファシスはレアアイテムだけど、君が殺されたら手に入れられないだろう。それともあの時点でマスター登録が済んでいたのかい？あの大会の中で君のあの行動だけが理解できなかった。なんだろう、感覚的な話は好きじゃないけど引っかかっているんだ。もしよかったら理由を教えてくれないかな。彼も僕と同じところに興味を持ったのか。まあ彼は現場に居合わせたわけだしね。それで君は何て答えたんだい？君は理屈によらず動くことができるのか。失礼、まずは礼を言うべきだね。大した知り合いでもない僕の質問に虚偽や誇張を加えることなく答えてくれた。君はいい人だ。マスター、ここにいたんですね。クレハが探してますよ。おっと、用事の途中だったのか。じゃあ僕は失礼するよ。また会えるといいね。SBC グロッケンの主な施設はこんなところよ。変なおじさんもいたけど面白いとこでしょ。他にもいろんなショップや情報屋がいたりするけど、その辺は自分で探してみた方が楽しいと思うわ。一周するだけでも結構歩いたわね。これからどうしよっか。どこかでお茶でもする？マスター、メールが来ました。キリトからです。
いいじゃない、早速行ってみようよ。お邪魔します。キリトさん、いらっしゃいますか？こんにちはです。いらっしゃい。道に迷わなかった？いや、ちょうどよかった。今みんな集まっているところでさ、この前の打ち上げではろくに紹介もできなかったから、改めて挨拶させてもらうよ。はいはい、私から行きます。私はリズベット。GGO では武器の改造を専門的に扱ってるの。武器を改造したり強化するなら声かけてね。もちろん手数料はいただきますけど。ほう、手数料か。ぼったくられないよう気をつけるんだな。やあね、商人さんと違って私は職人なの。値段はいつも適正価格よ。私はリーファー、仲良くしてね。特技は空を飛ぶ速さなら誰にも負けないんだけど。空を飛ぶ？あ、もしかして LO？ そうそう、アルブヘイムオンラインっていうファンタジー系の VRMMO をやっていたの。そこではね、プレイヤーは妖精になって自由に空を飛べるんだ。もちろんこっちの銃の世界も楽しいけどね。リーファさんの気持ちわかります。今までは剣や魔法がメインだったから、ここは新鮮ですよね。あ、私はシリカと言います。この子はピナ、私の相棒です。ピノちゃんってもしかして新規実装されたペットじゃないの？かなりレアなのにもう手に入れたなんてやるわね。あ、ピナは私と一緒にコンバートしてきた子なんです。確かに珍しい子なんですけど、 GGO 生まれじゃないんですよ。でもいくらレアとは言ってもシリカみたいにペットと一緒に行動してる人なんてほとんど見かけないわね。ペットは戦闘に参加するわけじゃないし、 GGO だと戦闘にコストをかけたいってプレイヤーの方が多くて。わかるぜ。リアルマネーが関わってくるとコストについてもシビアになるよな。俺もこの銃弾で昼飯代だなとかついつい計算しちまうし。そうなのよ、レアドロップを狙いに行くのもコストがかかるし。同じレアものだったら GGO のプレイヤーは武器を取るわね。あとペットって何よりも費用がすごくかさむらしくって、完全に高レベルプレイヤー向け、やり込み要素らしいのよね。そういえばピナがいつもよりたくさんご飯を食べるような気が。ピナ、もしかしてもうお腹が空いちゃったの？あの、私ピナのご飯代のために頑張りますから、いっぱい誘ってくださいね。よろしくお願いします。そしてこちらがシノンよ。特技は狙撃かな。よろしく。シノノンの狙撃の腕前はトップクラスよ。 3000m 先の標的に当てちゃうんだから。 3000m？ ありえない。普通はせいぜい 1000m 先くらいだよね。はい、
これはプレイヤースキルで補正しないと不可能に近い行為ですね。あ、かわいい。こんな小さいアバターあるんだ。150センチくらいの女性型アバターがあるとは聞いていたけど。こんにちは、ユイです。この前パパとママと戦った方たちですね。パパ？ああ、ユイは俺とアスナの子供なんだ。こら、あまりリアルのことを聞いちゃマナー違反だよ。正直、すごく気になるけど。一応言っておくけど、まだおじさんと呼ばれる年ではないよ、絶対に。ねえキリト君、この人たちになら話してもいいんじゃない？そうだな。実はユイは外部からログインさせた AI なんだ。ザスカ、運営会社には内緒にしておいてほしいんだけど。驚きました。ユイは人間ではないのですか？ああ、人間のように見えるけど、アファシスと同じ AI なんだ。ステータスを見る限り GGO のプレイヤーと全く同じみたいだけど。 GGO に連れて行くためにアカウントを取ったんだよ。ちゃんと月々の接続料も払ってる。よくわかりませんが、そんなこともあるんですね。知らないことばかりなので、いろいろと教えてください。はい、アファシスさん、これから仲良くしてください。ユイちゃんとは以前プレイしたゲームで出会ってね。それからずっと私とキリト君の大事な子なの。そうなんだ。 AI って聞いて驚いたけど、キリトさんたちの家族なんだね。よろしくね、ユイちゃん。はい、よろしくお願いします。で、まあ俺とアスナは結婚しているんだ。あくまでも前のゲーム、それもシステム上の話だけどね。 GGO にも結婚システムがあればいいのに。まあそういうタイプのゲームではないような。おい、そろそろ俺たちも紹介してくれよ。おっと、忘れてたよ。おい、キリト、初っ端から扱いひでえぞ。悪い悪い、こっちの大きいのがエギル。ナイストゥーミーチュー。この前は急に武器を売ってくれと言ってしまって悪かったな。UFG についてザスカーから発表があったのは知っているか？今後はレア武器として実装されるそうだ。俺も近いうちに手に入れてみせるから、レクチャーしてくれよ。最後に出てくるのが主役ってもんだよな。俺の名前はクライン。このメンバーの要、頼れるお兄さん、ムードメーカー。 GGO 女性プレイヤーの熱い視線を一身に集めるのがこの俺。ちなみに絶賛彼女募集中。クライン、あんたというやつはこの冷え切った空気どうしてくれんのよ。ほんとすごく寒いわ。ひでえ、シノンさんの氷の視線が身にしみるぜ。ここにいるのはこれで全員かな。他にも仲間は何人かいるけど、今度また紹介するよ。キリトさんのスコードロンの名前は何て言うの？スコードロンは作っていないんだ。狩りに行く時とか必要に応じてパーティーを組んではいるけど、みんな付き合いの長い連中だから、スコードロンのシステムはあまり必要ないかな。なあ、今までいくつかのゲームを一緒にプレイしていたんだけど、剣や魔法のファンタジー系ゲームばかりだったんだ。
だから眼鏡の GGO に興味があってさ、みんなも来るって言うからまとめてコンバートしてきたんだよ。でもキリト君はここでも剣を使っているけどね。銃だって使っているさ、サブウェポンだけど。はいはい。それよりまだ本題を言ってないよキリト君。まあそうだった。君は GGO に来て日も浅いだろ。よかったら俺たちがシステムやスキルについて説明するよ。この前のパーティーはとっても楽しかったから、みんなあなたたちと仲良くなりたいなって思っているの。だから気軽に話しかけてくれると嬉しいな。よかったじゃない。 GGO は独自のシステムが多いからいろいろ教えてもらいなよ。仲間は街にもいるから見かけたら話しかけてみるといい。面白いネタが聞けるかもしれないぜ。俺は SBC グロッケンを案内するよ。ここは迷路みたいに複雑な場所もあるからな。裏道から変なショップまで全部教えるぜ。あ、ごめんね、私がもう案内しちゃった。変なショップは知らないけど。そう、参ったな。俺はあんまりクラフト系のスキルは持ってないし。あ、カジノにでも遊びに行くか。この間あるゲームで大儲けしてさ。キリト君、変な遊びを教えちゃいけません。な、わかったよ。それなら、そう、場所の案内だけしたけど。じゃあ総督府の端末、ターミナルの使い方はまだだよな。早めに覚えておくといいぜ。よし、決まりだ。俺についてきてくれ。この総督府ではクエストの受注ができるクエストオーダーターミナルやフィールドに移動できる転送ゲートが設置されている。今まで受付はターミナル相手で弾けなかったんだけど、大型アップデート以降はアバシスが配置されるようになったんだ。会話できるアバシスが入ったおかげで。じゃあまずはあそこにある受付では共闘クエストを受けることができるんだ。パーティーを組んで強敵と戦うクエストなんかがあるな。そんなに緊張するなって。俺でよければ一緒に行くから、よかったらパーティーに誘ってくれ。あっちのターミナルではクエストの受注もできるし、武器や弾薬を購入することもできるな。俺は貢献使いだからあまり困ったことはないけど、弾切れには気をつけろよ。あのアファシスに話しかけると自分の賞金ランキングを教えてくれる。探索フィールドに出てバトルをすると成果に応じて賞金がもらえるんだ。賞金は SBC グロッケンに戻るときに生産されるからな。賞金ランキングを上げると色々と得点があるらしいな。モンスターを倒したりアイテムを取得したら積極的に話しかけてみろよ。積極的にって言っても普通に話しかければいいからな。クラインみたいに口説きにかかる必要はない。俺の仲間も同じことを言ってたよ。でもクラインのことだ。もしかしたら何か起こるかもしれないぜ。総督府の基本的な機能はこんなところかな。クエストはどんどんやっていって損はないよ。の、ちょうどシノンたちが来ているな。シノンたちにも声をかけてみてくれないか。いろいろ質問をしてくれれば喜ぶと思うよ。
みんな君のために準備していたんだ。
わかった？説明するわ。なのはいいことだよ。でもアスナに見られたらまずいんじゃないかな。勘弁してくれよユキ。キリト君はどうしたの？私たちは狩りの帰りなんだけど。なあ、前に話しただろ。この人がアファシスを手に入れたプレイヤーさ。お宝をゲットした人ね。はじめまして、私はフィリア。トレジャーハンターをやっているわ。アファシスのタイプ X も狙っているんだけど、難易度高くって。ふふ、私はとってもレアですから。こんにちは、私はストレア。キリトの友達なら大歓迎。仲良くしようね。君とはこの前のアスナのパーティーで会ったよね。改めてよろしく。僕はユキ。ねえ、君って変わった銃を持ってるね。どんな能力があるのかな。一度試しに手合わせしてみようよ。ユキちゃんったら、狩りに行ったばかりじゃない。あ、私の名前はレイン。ちょっとリアルの用事が忙しくて、ログイン率は低めなんだけど、見かけたら声かけて。キリト君やアスナちゃんから新しい友達ができたって話を聞いていてね。あな、うんうん、そうなの。だから困ったこととかあったら何でも聞いて。お姉さんが優しく教えてあげる。ユキたちも君のパーティーに参加したがっているし、いろいろ得意なことを教えてくれると思う。きっとこれからの戦闘や探索に役に立つから、気軽に話しかけてみてくれ。こんにちは。何か？私は負けません。わかりました。
りょう。どうかな。頼むよ。お願いします。お姉さんの連絡先を教えてください。申し訳ございません。ご要望にはお答えできません。そこをなんとか。お茶でもいかがですか。いらっしゃいませ。ご用件をどうぞ。きー、釣れないぜ。だがそこがいい。お願いします。連絡先を教えてください。申し訳ございません。ご要望にはお答えできません。クラインは一体何をしているのでしょう。ねえ、ここは見なかったふりをして帰った方がいいかも。な、おめえさんたち来てたのか。なんだよ、見かけたら声かけろよ、水くせえな。話しかけるタイミングが難しかったのです。すごく。クラインは何をしているのですか。まあ、お子様のおめえたちにはわからないだろうな。なんていうかよ、大人なコミュニケーションってやつさ。 NPC を口説くのが大人なの。そんなのできるわけないじゃない。バッカみたい。何言ってんだおめえ。1000回やったらイベント起きるかもしれねえじゃねえか。1000回。だろ。わかってるな。そんなおめえさんにはスペシャル情報を教えてやろう。俺が教えるのはアファシスについてだ。アファシスの正式名称はアファシステム。アファはアーティフィシャルファイナンシャルアドバイザーの頭文字から取ってるって話だ。直訳すると人工的な財務顧問ってやつだな。プレイヤーの財産やアイテム管理を補助する AI って設定らしいぜ。まあ全部受け売りだけど。受付のお姉さんに500回聞いたから完璧に覚えたぜ。もう500回も挑戦してたんだ。そんでアファシスにはタイプっていうのがあってよ。お前さんのアファシス実はかなりのレアなんだよな。ふふん、私はタイプ X ですから。とてもレアで利口なのです。まあ一般にはそういう噂だぜ。でタイプ A はレンタルが可能なタイプだ。アファシスが必須のクエストも出るって話だから、そのフォローだろうな。そんで最後がタイプ B だ。機能限定型で各施設の受付とかをやってる。このお姉さんみたいにな。機能限定型だから当然連絡先なんか教えてくれないわね。いや、俺は信じてるぜ。1000回目の奇跡を。ん？なんでこんなにやる気出してるんだって？いえ、アファシスってクールビューティーな美人が多くってよ。でもおめえさんのアファシスはどっちかっていうと面白系だよな。なんつうかアファシスっていうよりアホシス？失礼な。私だってクールビューティーですよ。
少しばかり面倒だ。どうしたもんだろうな。ああ君か。今日も精が出るな。それで何の情報が欲しいんだ。嬉しいことを言ってくれるな。どこかの誰かさんとは大違いだ。でもすまないな、今は少し立て込んでいるんだ。仕事の話じゃなければ、そうだな、時間があるなら俺っちとビジネスの話をしないか。損はさせないぞ。むしろ美味しい仕事だ。もちろん君の頑張り次第だけどな。ま、とりあえず触りだけでも聞いていきなよ。頼みたいのはマッピングと言ってもダンジョンじゃないぞ、フィールドの方だ。知っての通り銃撃戦っていうのは先に発見した方が圧倒的に有利だろ。視線と射線を通したやつが勝つ、そういうもんだ。そんなわけでシステムとは違う詳細なマップの需要が結構高くてな。でもな、フィールドのマッピングは時間がかかるんだよ。打ち合いに有利な場所ってのは大概難所とイコールだからなおさらだ。そこで君の出番ってわけだな。 UFG で高低差を知り尽くしてる君ならいい情報がもらえる。あっという間に終わらせて報酬がっぽりって寸法だ。本来ならオイラがこの足で調査するところなんだけどな、今回は本当に急ぎなんだよ。それに何より君なら信用の面でも安心できるしな。人助けだと思って引き受けてくれるとお姉さん嬉しいな、なんてな。にゃははどうだ、やってくれるか。ありがとな、大助かりだ。じゃ教えてくれ。これなら満点だ。ありがとう、助かったよ。さてそれならオイラも約束を守らないとな。それは違うぞ。今日君は価値がある情報を生み出したんだ。正しい情報は効率を高め、より良い作戦を生み出す元となるのさ。それに誰だってデスペナルティやトラップは避けたいだろ。ま、そういうことさ。他にも欲しいものを手に入れたり面白いクエストを探すのにも役に立つ。形がないからといって情報を軽く見てはダメだぞ。ちょっと余計な口出ししちゃったな。ま、今の話は報酬のおまけということにしておくよ。さてそれじゃあ支払いだけどな、お金でも何か情報でもいいぞ。何がいい？え？そうか、君はまだ知らなかったのか。オイラのヒゲの由来はトップシークレットだ。ちょっとやそっとじゃ教えられないな。さ、別の報酬を考えてくれ。え？いやいや、そういうのはなしだろう。
恋バナするならビジネスのついでじゃなくて、もっとムードがないとな。でもその質問はうまいな。いないって答えが難しい。オイラも参考にさせてもらうよ。あ、別の報酬を考えてくれ。うん、わかったぞ。こんなもんでどうかな。今後もよろしくな。そうだ、最後にもう一つおまけだ。情報屋をしていると思うんだよ。どこでいつどんな風に何かがつながるかわからないってな。人とのつながりは大切にするといいぞ。たまにバカも見るけど、ちゃんと報われるからな。というわけで、お姉さんのような情報屋は大事にな。キリト。ああ、プレミアじゃないか。新しい仲間を紹介するよ。こんにちは。私の名前はクレハ。よろしくね。はじめまして。私はプレミアと申します。キリト。仲間とは、親友や本妻、愛人より上ですか？下ですか？待て待て、プレミア。頼むからそんな目で見ないでくれ。この子はな、AI なんだよ。ユイと同じというか、前にやっていたゲームの NPC なんだ。NPC? そんなの他のゲームにどうやって連れてきたの？キリトさん、まさか。法律違反もマナー違反も何もしてないぞ。そのゲーム、オリジンの開発者に知り合いがいてさ、ユイをプレイヤーとして GGO に連れていく話をしたら、自分もプレミアを送るって言い出したんだ。そうです、キリトと一緒にいたいという願いを叶えてもらいました。その辺は全てノーコメントだ。
頼むから真顔で聞かないでくれよ。まあ、あえて深くは聞かないどいてあげるけど、要はプレミアちゃんはキリトさんが大好きなわけね。その表現については大筋で間違いはありません。というわけでプレミアも普通のプレイヤーとして自由に行動したり戦闘もできるんだ。そういえばプレミア、今日は何をしていたんだい？お散歩をしていました。オリジンとは違った雰囲気で面白いです。もっと外にも出てみたいです。パーティーを組む際は呼んでください。はい、私もぜひ仲間の一員にしてください。ごきげんよう。以上となります。お疲れ様でした。説明します。この君、何かお探しかい？クエスト、アイテム、スキル、ダンジョン攻略。お困りのことがあったらお姉さんに相談してみないか？もちろん情報は有料だけどね。特別に初回限定サービス、今回は無料で教えてあげるよ。オイラはアルゴ、情報屋さ。それ以上の情報は有料だな。例えばこの三本ひげの由来は1000万クレジットいただくよ。つまり売る気はあまりないってことさ。でも君の名前は知っているよ。驚いたかい？君のことはキーボーから聞いているのさ。あいつとは昔からの付き合いでね。その前にブロッケン中の噂になっていたからチェックしていたけどな。いいお得意さんになってくれそうだからご挨拶に来たというわけだ。初心者なのにアファシスタイプ X と実装前の武器を手に入れたんだってな。おかげで君の情報が結構いい値で売れたんだな。何心配するな。名前とかは基本的な情報程度だよ。こう見えてもお姉さんは裏が取れない情報は売らない主義でね。安心しな、変なことは言ってないよ。じゃあこれからよろしくな。オイラは大抵この辺にいるから。
わかったかな。説明するよ。ちゃんと聞いてね。君たち今日は買い出しかな。いつきさん。いや、クレハ君、この前の大会の録画データを見たよ。エネミーとの戦いの時も思ったけど、いい動きをするね。ありがとうございます。いつきさんに褒められるなんて嬉しいです。調子はどう？また君に会いたいと思ってたんだ。お目当てはアファシスですか？こんにちは。どうも。でも僕の目当ては君のマスターなんだ。いつきはお目が高いですね。マスターはとてもいい人で将来有望なのです。まだまだヘナチョコですけど、私が GGO1 のガンマンに育てますから、ご安心ください。このアファシスにはユニークなアルゴリズムが設定されているようだね。それともマスターがユニークだからその影響を受けているのかな。で、話なんだけど。いつきさん、そろそろ集合場所に行かないと間に合いませんよ。そうだった。あ、パイソン君、それキャンセルできない？エネミー相手の狩りなんて退屈なだけだしさ。前からの約束じゃないですか。スコードロンのみんなで楽しみにしていたんですよ。わかったわかった、ついてないな。まあもともと運は悪い方なんだけど。今度はゆっくり話そう。じゃ。あんた、いつの間に五木さんと仲良くなったの？友達ができるのはいいことだけど、私に教えてくれてもいいじゃない。私が先輩なんだから、何かあったら一番に話してよね。君に相談があるんだけど。 SBC フリューゲルが解放されたら俺たちと一緒に攻略しないか？
そうね。リリースの情報によればフリューゲル付近は高難易度フィールドになるらしいし、初心者には難しいと思うわ。まずはレベル上げしないと。あと確か SBC フリューゲルのクエストってアファシスが行けば役に立つかもしれないけど、でも攻略に必要なアファシスならレンタルできるようになったし、残念だけどレベルが上がるまでキリトさんたちを待たせるのは悪いから。クレハさんだって十分強いじゃない。一番乗りを狙わなくていいの？それもしたいけど、私は付き合い長いから。 GGO に呼んだのも私だしね。しばらくは特別にあんたのお守りをしてあげるから、ガンガン経験値と資金を稼ぐわよ。いいコンビなのね。そういうんじゃないわよ。誘ったからには私が面倒を見てあげないとダメだから。二人の邪魔をしたいわけではないけど、一緒に攻略したいというのはキリトだけじゃない、みんなの意見なの。ぶっちゃけ俺たちそんなにレベルは高くないんだ。まさか、あんなにランキングに乗っているのに。対人戦はプレイヤースキルで賄えるところもあるしね。あまり効率を重視しないで楽しんでいたから。多分クレハとあまり変わらないんじゃない。だから SBC フリューゲルが解放される前に俺たちもレベル上げしたいんだ。ちなみに下心もなくはない。タイプ X の方が有利な仕掛けがあるかもしれない。隠しイベントとかあるかもしれないしね。それにせっかくお友達になれたんですから、バラバラで攻略するのは寂しいです。こういう大きなイベントはさ、みんなでやった方が絶対に楽しいって。よし、これで決まりね。まずはレベル上げしに行こうよ。武器やアイテムの準備も忘れないでね。メンテナンスは私に任せて。アファシスも新フィールドもわからないことだらけか。情報収集も重要ね。なんかワクワクしてきたね。 SBC フリューゲルを目指して頑張ろう。
ちゃんと私の後をついてきてください。迷子になったら大変ですよ。迷子になりかけていたのはあなたでしょう。はじめまして、私はデイジー、アファシスタイプ X です。急に走ったら危ないわよ、デイジーちゃんと迷子ちゃん。マスター、私の運動に関するプログラムは規定値をクリアしています。この程度の走行で転倒や衝突は起こしません、うん、どうかご安心を。あなたたちのような可愛い子には別の危険もあるの。私のそばから離れてはダメよ。承知しました、マスター。あなたが迷子ちゃんのマスターさんかしら。この迷子ちゃんはうちのデイジーちゃんと同じタイプ X でしょ。レア中のレア、 GGO 中で注目の的のね。噂は聞いているわ。幸運なニュービーさんよね。でも幸運がいつまで続くかはわからないわ。目を離したら誰かに盗まれちゃうかもしれないわよ。アファシス、特にタイプ X の使用は明らかにされてないけれど、アイテム扱いなら所有権を移動する方法はいくつかあるもの。本当に何も知らないのね。総督府の告知はチェックしているの？アファシスは GGO 初の大型アップデートの目玉なのよ。自発的に考え行動できる高度な学習型 AI を搭載。特にタイプ X はそれぞれに個性が設定されたプログラマー泣かせの仕様なの。おお、さらに戦闘だけじゃなくマスターの資産管理、あらゆるサポートまでしてくれるのよ。実はSAO のメンタルヘルスカウンセリングプログラムを参考に。参考に？まあこれはあくまでも噂だけど、プレイヤーの感情に反応する高度な知性を持っているのは事実よね。とにかく性能面から言っても、ビジュアル面から言ってもGGO 中のプレイヤーが欲しがっている存在よ。だからタイプ X を街中で連れ歩くなんて、よほど腕に自信がなければただのおバカさんですわ。まああなたの場合はアファシスを持っていることをみんな知っているから、気にしても仕方、奪われるのが嫌なら大切なものを守るだけの力をつけるか、強いプレイヤーのスコードロンに入るのも一つの手ね。あら、私の名前を知っているの？ニュービーさんなのに情報通ね。そうそう、あなたのアファシス、さっきうちのデイジーちゃんと友達になったみたいなの。タイプ X と会ったのは初めてです。よろしければ今後も情報交換をさせてください。もちろんです。ところで迷子ちゃん、あなたのことは何と呼べばいいのかしら。マスターのお友達にはレイちゃんと呼んでいただいています。本当の名前はマスターだけのものなのです。そうなの、よろしくね、レイちゃん。よろしくお願いします、レイちゃん。いいわね、アファシスが二人並んでいる図。でも同じタイプ X なのに性格は随分違うみたい。何よりマスター以外の人に名前を呼ばれるのを嫌がるなんて、そんな性格設定初めて聞いたわ。
マスターが個性を肯定してくれるから、この子は生き生きとしているんでしょうね。初心者が偶然手に入れたと聞いた時は心配したけれど、よかった。マスター、そろそろ設定されたお時間です。いけない、今日はもうログアウトしなきゃ。それではまたね、レイ。買い物はあとこの2つを買えば OK ね。クレハ、この商品は向こうの通りのショップに行かないと買えないのです。ああ、そうだったわ。ごレイちゃん、そっちのアイテムの買い出しはお願いしてもいい？こっちは私たちで買っておくから。了解なのです。じゃあ行きましょうか。もう一つ先の道だったわ、うん、あ、そういえばさ、今度あんたの家の近くに行くんだけど。あ、家ってリアルの話よ。ちょっとあの辺に用事があってね。ねえ、もしあんたが暇だったらでいいんだけどさ、今度現実世界で会わない？こっちでは頻繁に会ってるけど、あっちでは最近全然会ってないでしょ。だからクレハー、マスター、お店の前に奇妙な機械を発見したのです。撮影してきたので見てほしいのです。奇妙な機械、どれどれ。これなのです。これはカプセルトイね。懐かしいわね。昔はこういうのをいろんなお店に置かれてたわ。そうなのですか。そうそう。あ、そういえばあんたと昔一緒にこういうので遊んだことあったわよね。私も今思い出したくらいだもの。忘れてたとしても仕方ないわ。クレハとマスターの昔の話って。ええ、そうよ。幼馴染だからね。家も近くて昔はよく一緒に遊んだわ。それで二人でよくこういうカプセルトイを買って中身を集めてたの。普段は運のいい方なのに、カプセルトイだけは変な雑魚キャラっぽいのしか出てこなくて。泣きべそ書いてたこともあったよね。楽しそうなのです。それでどうなったのですか。仕方ないから、私が取ったやつを交換してあげてたのよ。鼻水垂らしながら喜んでたわよね。お二人の小さな頃は仲がとっても良さそうなのです。そう、他にもそういうお話を聞かせてほしいのです。そんなの他のことは忘れたわ。今はそれより買い物が先でしょ。ほら、さっさと行くわよ。クレハ、さて、買い物も無事終わったことだし、今日はそろそろログアウトしましょう。マスター、クレハ、最後に質問をしてもいいですか。さっきの話ですが。そうなのです。だからもう忘れたって。はい、でも一つだけどうしても聞かせてほしいのです。二人は昔はずっと一緒にいたのですよね。そんなにずっとってわけでもないけど。それなのにどうして離れてしまったのですか？確かこの GGO で久しぶりに再会したんですよね。ああ、そういうこと。もしかして喧嘩をしていたんですか？そうじゃないわ。ええ、そうね。
引っ越した原因はいくつもあって、親の仕事の都合とか、借りてた家の事情とか、あとお姉ちゃんの学校のこととかね。クレハの、ええ、うちのお姉ちゃんすごく頭が良くてね、学業を優先するためっていうのも理由の一つだったの。あんたもこの辺の話は知ってるはずよね。引っ越した時は仕方がないと思ってたし、今でもそう思ってる。でも知らないところに行くのは不安だったし、友達と離れちゃうのはやっぱり悲しかった。お姉ちゃんのせいじゃないって頭では分かってるんだけどね。クレハは今でも悲しいのですか？まさか。それよりもさ、買い物も終わったことだし、カプセルトイをプレイしてみない？え、ログアウトはいいのですか？気が変わったの。ちょっと気分転換したくなったのよ。あんたも付き合って。つまり私は宇宙船 SBC フリューゲルに入るための鍵になります。つまり文字通りのキーパーソンです。偉いでしょう。ありがとうございます、マスター。で、相談というか報告なのですけど、私はまだヘナチョコなので強化しないと鍵になれないのです。それってどういうこと？私の機能は現在完璧ではありません。昔 SBC フリューゲルが墜落した時の衝撃でフィールドのあちこちにパーツを落としてしまったのです。あ、そういう話だったんだ。その後すぐにスリープ状態になり、マスターと会うまでずっと眠っていたので、パーツを落とした場所もあやふやです。パーツがなければ私はヘナチョコのままです。マスター、パーツを集めていただけないでしょうか？強化すればミサイルを発射できるようになったり、爆撃機や戦車になったりもできるかもしれません。なるほど、アファシスの強化クエストってわけね。タイプ X 独自のものなのかな。マスター、ぜひお願いします。私が強くなればもっとお役に立てるようになりますから。もっとね。マスターも大変ね。買い物をしてきました。
組み合わせにしますか？まずはじめにね。大丈夫そう？調子はどう？その通りですわ。衣装を変えると気分も変わって楽しいよね。新しいレシピがあったら持ってきてほしいな。大事な人にプレゼントするのもおすすめだよ。その通りですわ。カラー変更はしてみた？全然違う雰囲気になるんだよ。新しいレシピがあったら持ってきてほしいな。その通りですわ。
何でも相談してね。肌変更をしてみた？全然違う雰囲気になるんだよ。確認してね。楽しみにしててね。出来上がり。説明するわね。しっかり聞いてて。他にもいろいろあるわよ。これでいいかしら。使い勝手はどうかしら。
かしら。これでいいかしら。改造できたわ。プレゼントにおすすめね。他にもいろいろあるわよ。新しい素材を探しに行かなきゃ。他にもいろいろあるわよ。
調子はどうだ。何かあったら言えよ。説明するぞ。調子はどうだ。いつでも鑑定してやる。確認してくれ。なかなかの上物だぞ。何か珍しいものがあれば持ってきてくれよ。
ってことありません。